川端です。よろしくお願いします。今回は仙台育英高校の問題です。この連立方程式を解きなさいという問題です。ぜひ動画を止めて考えてみてください。はい、それではね、解説していきます。まずはですね、この x の係数ですね、ルート3、ルート2ってありますよね。これを揃えるところから始めていきます。いわゆる加減法でね、解くわけですけれども、2と3のね、最小公倍数は6なので、ただこれルートがついてますから、かけるルート2、こっちはかけるルート3して、それぞれルート6で合わせます。そうすると、上の式は、ルート 6x 引く、ルート2かけルート2で2なので、2y イコールルート2。下の式はルート3倍して、ルート 6x 足す 3y イコールルート3という具合になります。そしたら、x の係数揃えることができたので、引き算して、そうすると、ルート 6x 引くルート 6x で消えて、マイナス 2y 引く 3y でマイナス 5y。で、ルート2マイナスルート3という具合になりますね。そしたらですね、マイナス5ではありますが、まず、マイナス1かけちゃいましょうかね。5y イコール、マイナスルート2足すルート3。つまり、ルート3引くルート2になって、y は5で割って、5分のルート3引くルート2という具合になります。で、x を求めるにはですね、これ代入してってやってもいいんですけど、これ同じことやってもいいですよね。今、x の係数を揃えましたが、今度は y の係数を揃えていきたいというふうに思います。そうするとですね、上の式は今度は y の係数を揃えるので、こっちはルート3倍して、こっちルート2倍して、ルート6で揃えていきましょう。ということで、上の式はルート3、下の式はルート2倍します。そうすると、3x 引くルート 6y イコールルート3。こっちルート2倍して、2x 足すルート 6y イコールルート2と。で、これ足し算して、消えて、5x イコールルート3足すルート2。5で割って、x イコール5分のルート3足すルート2という具合になりますね。よってこの2つというか、x が5分のルート3足すルート2、y イコール5分のルート3引くルート2が答えというふうになります。ということでね、特にですね、ビビる必要なく、ルートが入ってるからですね、ビビる必要なく、今まで通り加減法でね、ルートで揃えてやってあげればいいと、そういった問題でした。わかったかな？以上で解説終わります。では。